ゴルフ業界を盛り上げようということで始まりましたチェケラーゴルフ。今回レッスンしてもらう方はこの方です。どうぞ。てってれってれー、はい、こんにちは塩見幸喜プロです。はい、今回は塩見プロにレッスンをしてもらおうと思います。それではチェケラーいいと思います。一番、うん、多いのが、僕見てて女の人と回って多いのは、うん、こう上げてここから、うん、こう降りてくるんじゃなくてこう降りてきちゃいますよ。スピードが絶対落ちます。スピードが絶対落ちるし、ここに降りてきたら絶対クラブが下から入ってきちゃうんで、うん、僕は右肘をここに入れてくるって僕なんかそう教えたりとかするときに、うん、こうなんかここになんか持ってる感覚で振ってくださいって言う。あ、一回手も前に来て、あのめちゃくちゃ早く腰切らなくてもしっかり振れるっていうイメージ。女子プロも結構多い。女子プロの場合はそこから手の技術がすごい上手いんで、うん、しっかりまっすぐ飛ばせるんですけど、うん、でも基本的にこういう風に来ちゃうんで、でこっから振るってなるとこうしかないんですよ。うん、フックしかないわけです。でもそれをこう持ってくるんですよ。え、そのためにさ、どうしたらいい、どうしたらいい。え、もう意識しかないです。そうだよね。でもえ、どういう練習させる。アイアンで、え、例えば右手で、まあもうほんと50ヤードぐらいでいいんで、ここに、うん、あ、そこに置いたら、ここに打ってあげれば絶対前来るんで、うん、そこに置いたら女の人もできそうだね。なんか右手って重いからさ、うん、重いんで短く持ってとか、うん、短く持って前に来やすくなるもんね。はあ、そっか。女子プロとかも回ることある、そういう時に言ったりします。基本的にだからもうこうやって来る人は、うん、もうクラブで下から入ることしかない。あとはちょっと左足にもう普通に持って、うんうん、左足にちょっと体重を置いて、うん、少し上から打ってあげる。あー、ダンブルを強くするっていう練習をした方がいい、うん、ここに来ちゃうんで、下から入っちゃうんで上から入れるっていう練習をした方がいい。え、上から入れるって思ったら肘も自然に治ったりする。肘も自然に少し上から入る。あ、前に来る、ちょっと、はい、下から入る人の、うん、絶対ほぼほぼ打てない球っていうのが、うん、左に出たスライスっていうのが絶対打てないんですよ。左から右に曲がっていくスライスっていうのが一番打てないんで、うん、下から入る人が一番打てるのは右に出た、うん、私だそういう人は、うん、練習の時から直したいのであれば、うん、直したいのであれば若干まあ肘がしっかり自分の体の前で動くように練習をした方が、うん、意識したい。 OK、 今はここにこうやって横にしてこの辺りを、女性に多いです。そういう人のための練習方法ですね。そうしたら、ちょっと、まあ、下から入る人は当たりやすくなるかなと。そうですね。殴りやすい人は、少し綺麗に球ができるようになるかなという練習。はい、ありがとうございました、はい。この動画が少しでもいいなと思った方、高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。Check it out. Check it out.